性ダイレクトと吹き出してゲームをしてに対する反応集。今までで一番湧いたのって何だった？モンハンマールドアイスボーンのミラバレスデキか。ゼノブレイドさんの処刑台。めっちゃわかる。最後の和解のシーンもよかった。クライシスコア FF7 のラスボス号エンディング。ゴーゴー泣いたポリミックやってベッドで着になったわ。キーゴセカンドのゼハーマン登場シーン。この視点はここからが